何を言わんとしてるか分かるっていう、今日の曇りの声だとテンションこれぐらいだなって分かる。そういうわがままもいっぱい聞いてきてるから極端には足音で分かるからね。16からだから25年ですよ。25年。そんな2人より自分たちの愛の方が深いというコンビが現れた。25年ずっと一緒にいるわけですから。せーの、K。おいおい大丈夫？それ田んぼか？ザタッチには負けねコンビと双子、一体どちらがお互いを理解し合っているんだろうか。友情か血縁か、愛をかけた戦いが今始まる。何ですか今日は。今日こんな会議室から始まって前ですね、ことわざシリーズ検証シリーズで、サマーズさんの仲がすごいいいってのも実証されたじゃないですか。仲がいいってことじゃないっていうか、まあお互いのことが結構だから何を言わんとしてるか分かるっていう、ちょっと一つですね、俺らの方がお互いのことをよく分かってるっていう挑戦者がちょっと現れたんですよ。それはいるんじゃない？結構でも自信ありますよね。割と自信ある方ですね。どんな人が来ても引き分けに持ち込む。引き分けには持ち込む。どうもー、ザ・タッチでーす。うわ、やべ。うわ、妖怪だな。出たな、妖怪。来た。何やりだしたの急に。やって早くやってやりづらい。アリーナで見たい。アリーナで見たいか。アリーナで見たい。以上にやりづらい。アリーナで見たい。あれ新しいネタなのに阻止しちゃった。帝王切開。ほら帝王切開なわけがねえじゃねえか。お前からこんなでっかい子生まれるわけねえからですから。最初なんだから自分のペースでやらせてくださいよ。どうなんだよ。よろしくお願いします。お前らか。僕です。もうコンビ愛って言ったら僕らしかいない。コンビ愛っていうか兄弟じゃねえか。血つながってますからね。双子じゃねえか。同時に生まれてるじゃねえか。いやもうでもコンビはコンビですからね。とにかく自信あるんですよ。いやお前らだったらまあまあ勝ったら少し嬉しいよ。敵としては不服じゃないよ。不服じゃないわ。だって双子に勝つっつったらもうすごい。大したもんだよ。もうテレパシーレベルだもんな。もう何でもわかります。じゃあ今思ってる英単語ポンって言ってるせーのだ。はい、せーの。 K。それ単語か？ほら K ってなんだよ。俺はキャットとかドッグとか単語なのになんで K ってバルバさんも一緒なの？アルファベットじゃない。アルファベット。サマツさんは全然できるよ。できる。せーの。 B。 ちょっと合わせた感じじゃない。合わせてね。ちょっと合わせた感もういい。じ。口が横向いてました。負けるわけねえじゃねえ。次はできないだろアルファベット。アルファベット。2番目に好きな。お前ズルすんなよ。せーの T。 何それ何それ。大丈夫ですか？何それ。俺は英単語いけるからね。T とか英単語いける。英単語でいける。せーのウィンドウ。だんだん。芸能界屈指のコンビ愛を見せるサマーズ。しかしその前に最強の敵双子芸人ザ・タッチが現れた。ベスト・オブ・ザ・コンビ愛をかけた戦いが今始まる。ザタッチには負けねこの番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。サマーズの前に現れた最強の敵ザ・タッチ。どちらのコンビ愛が深いのか。早速第1ステージ。さまざまな小道具が置かれている部屋のセットを用意。仕事から疲れ切って帰宅した時の相方の行動を予想する。お互いのことを理解していれば簡単なはず。果たしてその心の内を読み切ることができるのか。まずはタッチから挑戦。
あ、なんかしょっぱい。俺の指だよ。俺の指をしょっぱいってバラすんじゃねえよ。よし、もうじゃあ我慢しとこう。お前たちちょっとどうするかちょっと動いてみて。まず帰ってきたら迷わずここには来ますよね。ここに来てシャツをでも今日はマイクあるからから脱ごうとしてマイクあるのをちょっと気づいてこれはいいかと思います。あ、なるほどなるほど。でここに来て多分靴下脱ぎます。まずこう自分を楽な状態にします。それでで多分くるんってしてポイってこう投げてくるんとしてポイも同じなのね。で弁当を一回見て、さっき収録前食べたんで見るだけです多分。あ、なるほど。あ、一緒だみたいな感じで。で多分これだとかさばるんでポテトチップそうだね。喋りにあれになっちゃうからな。布団とか多分いじんないと思います。それを見事ある程度再現できたらすごいよ。書かなくてもいいわ。はい、今もすごい長いですよね。長い。そのぐらいかなと思います。個性が出たもん。これがザ・タッチ拓也の予想。果たして和也はこんな行動を取るのか。では正解発表。じゃあいいですか、もう。そんな正確じゃなくて大体なんとなくやったようなこと。なんとなく自分で俺和也に合わせに行ったから。はい、そう。和也の日常でいいんだよ。わかりました。お前がやってる。はい、行こう。用意。さあ。ただいま疲れてねえじゃねえか。自分ちなのになって。疲れてなんで一回あれやんの。自分ちだよな。自分ちだよ。真逆。真逆。真逆。わかるけど。マイク。うわー、今三村さん助けたな今。いや様子伺うんじゃねえよ。普段の暮らしをしろって。普段和也普段だったらちゃんと。もうすぐ終了するよ。もうすぐ終了しますよ。終了。でもこれどうですかね。これはちょっと最初はやばかったけど。でもこれ一個だけ。これはシャツを脱ごうとして脱がないわ。でもこれ三村が教えちゃったからマイクっていうことで。何があったんですか。靴下を脱いでくるん。ポン。ああやってますやってます。で唯一全然違うのは布団には触らないって。布団には触らないと思う。飛び込んじゃう布団はいじらないと思います。一番最初に飛び込んじゃう。飛び込んで最後も雑誌持ってあれ行くでしょあんな最後雑誌持ってもう一回布団に行ったから。これ結果どうですかね。まあまあ。サマーさんならもう勝てる自信がもう。いや勝ちますよ。全然大丈夫です。じゃあだだかあれかららちょっとふざける可能性がアレンジ加える可能性あるよね。俺がこんな部屋に帰ってきたシチュエーションどんだけやってきたか。そんなになかなかないと思う。続いてはサマーズ。大竹が三村の行動を予想。さい。これ一回やります。ゴミ箱をなるほど。でこうしてもうすぐこれを取ってって言いますね。でおそらくこれ一回見てるからこれもう一回いじるはずです。もう一回あれなんだやる。で軽くこの辺もこうやります。こけしクリクリでやりますか。やりますか。こういった動きありね。でこれをすごい勢いで食います。で最後これでっていうそんなをなるほど。大竹の予想がこちら。果たして三村が取る帰宅直後の行動とは。
いきましょう。いいですかこんな量。大丈夫ですか？いや、やりますよ、多分。多いですよ。1、2、3、4、5、6、逆にいっぱい出して数打ち当たりする。そっちあれ、そっちの作戦ですか？違う違う違います。そうですよね。この後サマーズがコンビ愛の深さを見せつける。大関さんお前がやりじそうなゃないのね。村さんがやりそうな。俺がやりそうなことね。予想してましたんで。わかりました。俺ここにいますから。はい。はい。いやーんさほら、いじったろ俺の子。この子いじったって。惜しいとこ行って。ドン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 ほら、やったよ。ドンヘイドンヘイドン。ごちそうさまでしトーン。いいんですか？お前、そんな当たるわけねえじゃん。お前がギャグを交えていいって言うかたら。だ、二つ完璧。完璧。布団に腰を動かす。布団パコパコですね。布団パコ。布団とあとゴミ箱を真っ先に。布団ダイブのパコパコね。あとまずゴミ箱をいじる。おお。ダメですよね。ええ。だから近いとこ行きましたよ、これ。はい。すごいですね。ね。どう？今の引き分けなんじゃないのじゃあ。どう判定として引き分は。けには持って。うわこれすごい。でも引き分けだと思います私。よーし見ててはい。ザタッチには負けねコンビ愛が深ければお互いの趣味趣向も全てわかるはず。続いてのステージではモデルの女の子に着てもらいたい水着を1人がチョイス。そしてもう1人が相方がどの水着を選んだのかを当てる。コンビ愛が深いのはサマーズか、それともザ・タッチか。じゃあこれどちらからやりましょうかね。タッチから。え。じゃあこれタッチからいこう。今度僕らから行きましょう。どっちの好みに合わせるか。どっちもよ。被ってもいいし。するかな。砂竹や。俺の方が読みやすいと思う。本当に？喧嘩すんなよ。俺分かりやすいからな。喧嘩すんなよ。喧嘩するの。お前いやでもお前っていうお前単純。お前って喧嘩するの。単純ってなんだ。じゃあお前単純。お前ふざけんの。お違うふざけんの今の本当に見たいと思う。喧嘩すん喧嘩すんじゃないよ。俺それが終わり方知らないけど大丈夫。それの終わり方知らないけど大丈夫。処理して処理して。どっちだ？どっちでもいい。どっちがどっちか知らないんだよ最初に。じゃあ僕じゃあ和也の当てます僕。はい。まずはタッチからチャレンジ。拓也が和也の好みを当てる。そうですね多分こういうスクール水着みたいのは、こう一周した人の選ぶものです。なるほど。ってことはないってことだ。一周してないです僕は。一周してないな。一周してないまだそれすごい未熟な。そうですモテる人とかが一周してやっぱスクール水着だなと思う人のためのやつだから今まだ俺から刺激的なやつ。そうなんですそうなんですだからもう完全にこうビキニです俺もねどっちかというと刺激的な方を着てほしい。そうですよねそう考えるとこれ何お前水着選んでんだよ。これは絶対これです直球なの。直球ですまあ直球だね。で直球だから悩むと思うんですよね多分決まったよ。あはいお前が選ぶであろう水着はもう選ばれたよ。はい。あいつ1対1で何コーディネートしてるの。あれ照れくさいな。あれ一番やあれな。逆にあこれも怪しいなこれ怪しいなやらしいこと始まった。あいつお前何始まったんだよこれだけで。これやらしいわーじゃねえよ。もだえ出してるけど。早くしてくれよお前。選んだ？これかなって思ったのはあったんですけど、もう一個僕の好きなのを見つけたんですよ、でもそのあれは知らないんですよ。お前の好きなやつは。はいあんまり言ってない。言ってないんですよ。でも心の中で同じこと心の中で思ってる同じことを俺こいつ言ってねえかもしれない。僕が迷ったのと一緒かもしれない。で結局じゃあそれをやめてやっぱ最初にパッと思いついたの直感の方にしたの。はい直感を信じました。じゃあお願いします。全然違う。全然違うよ。嘘これじゃないもんね。雰囲気も
も形も全然違うよ。一回も考えなかったこれ。いや色だけだと僕これが好きなんです。色じゃねえよ。くるっといやでもなんだ色って。ザタッチがザタッチが乱れてる。全然面白くないじゃん見ても。なんでこれにしたんだよお前よ。バカじゃない。逆に俺からもよお前バカ野郎。大谷さんからの苦情が来てるよ。スカートみたいになってんじゃん。違う直感でまず思い立ったのがこの黄色いやつとあとこれだったんですよ白。それも違うよ。で個人的に個人的に着てもらいたいのはこれだったんそれですよ。趣味あったんだお前。あいつ一周してる。お前はまだ一周してない。これは一周した方が選ぶものでって言ってたからね。多分でも拓哉が選ぶんだったらこれかな。逆にしときゃよかった拓哉のが知られちゃってるわけ。だってあいつはもう一周してんだぜ。お前の知らないうちにあいつは成長してるのかもしれない。あいつはもう大人なんだ。拓哉は本当シンプルな分かりやすいやつなんで。子供みたいな。そうです子供なんでこういうなんか単純に可愛いのが好きなんですよ。あいつ大人だ。続いてサマーズが挑戦。大竹の好みを三村が予想する。俺はよく水着を選ぶ際にシンプルっていうのをまず頭に入れるわけで、さっき大竹がこれを着てもらいたい的なこと言ってたよ。これを言ってましたね。でも本当の本質はこれじゃないわけ。こっちの。なるほど。はいあとスカートタイプはないでしょ。もうこれしかないよ。あっさりだよ。やっぱもう全そこはタッチさんとは違うんですよね。だってなるほど。生まれて25年でしょ。ね、俺は高校時代から20数年だよ。エロスから20数年。なるほど。そっかエロ始めから25年。エロ始めですそっかずっとエロか。わかるよ。果たして大竹が選ぶ水着とは。もうですか。早い。だからそうですよ。で直感だって自分の好きなのでいいんだもんな。好きなのっていうか今これだっていうポイントを教えてあげるから後で。じゃあお願いします。いいじゃないこれ。やっぱこれちょっとクルッとしてみて。いいじゃないこれ。これ好きです。これでしょ優勝は。まあ彼女には似合ってる似合ってる。彼女に一番ちょっとこれ違うね。お前がそんなに彼女に似合うものをプレゼンしてるとはお前。いやそっちで行っちゃったんですね。似合ってる。どうこれいいでしょ。はいもう一試合やりたいな。違うゲームで。じゃあもう一試合やろう。はいそうですこね。のままだと終わりだはいよ。もう引き分けだもんね。そうですね。コンビ愛頂上決戦。ここまでの対決は五分と五分。続いてがいよいよ最終対決。あるジャンルのものを好きな順番に並べ、その順番がどれだけ一致するかを確かめる。お互いのことをより深く愛しているコンビは一体どちらなのか。じゃあ和也完全に好きなもん順ね。誰のどっちの二人同じなのかな。和也いる？和也の和也の和也両方和也って言ってるけど。和也どっちだよ。和也和也さん和也の好きな和也の好きなどっちだよ和也。拓也の好きなのにしない？さっき拓也どっちだろう。外したから拓也の好きなのにするか。拓也の好きなの行こうか。俺って言えよ。どっちがピーコさん。好きです。ピカです。ああ用意してんだ。あすげえなお前。いつでも油断いけるように、はい、ならねえな。なんとなくですもうはい。兄弟でずっと食ってきたもん一緒だからね。好きなものも結構共通してるものと踏むよね普通は。これ一個ずれて全部ずれる可能性もありますよね。まああるよね。ずれちゃうとなんかさこうやって見てるとペットとしては可愛いよね。いいの？はいはい OK です。僕は OK です。オッケーね。はいじゃあ大ちゃんはい行くよオープン。いきますせーの。すげえ。一個合ってる。まずバナナ。バナナ一番好き。はいで次違う。ちょっとずれた。でリンゴもずれた4号だもん。ただあれじゃないグレープフルーツ。90合ってるよ。
3つ。この順番欲しかったですね。ただパイナップルの価値観が全然違うおな。前パイナップル好きなの？パイナップル丸ごと普通に食べるのは嫌いなんですけど、ジュースにして飲むのは好きなんですよ。繊維がな。いやそっか。いやでもやな。これはすごいぞ。ぶどうメロンリンゴは一緒だったのに。3つ正解ね。かしこまりました。これ3つは結構難しいと思いますよ。じゃあこれ今から上のもの変えますので、違うもので。はい。よし。サマーズが挑戦するジャンルはご飯に合うおかず。それを好きな順番に並べてゆく。なるほど、おかずか。これは難しいんじゃないですか。でもだってうわ俺三村に合わすから。俺に合わす？お前に合わさない。これ難しい。俺に合わすか。ご飯とかやる。俺の好きな音順に合わせて。難しいなこれ。今食いたいもんがちょっと入ってきちゃうね。お腹減ってる。日常でいうとあっちっていうのはあるよな。そうです。もうこの辺が難しいわ。やっぱり。三村さん全然手進んでないですけど。本当ね。別にあいつの好みなんかもうどうでもいい感じに今ねどうでもいい感じになってきたんだよね。俺の好みで並べちゃおう。違うお前俺に合わせてお前が言ったんだろ。さっきのパイナップルの難しいな。そうなんですよね。中に入れちゃったばっかりに。違うな。こうだな。この辺なんで結局これ全部1位だから俺の中で。なるほど。そうなんだ。だから逆にあいつを読んでる感じになってる。あいつを読むとこうしてる可能性がある。でも俺はこうなの。じゃあお前はこうだよ。分かったよ。今お互いを読んじゃってますよ。今お互い別の方読んじゃってますよ。ただあいつはこうしないはずなの。でももともとは大竹さん基準って言ってたからそこを忘れない方がいい。っていうあいつが思う俺基準を俺が想像しなきゃいけない。そういうことですね。あいつの思う俺像にタッチ上げなきゃいけない。そうです。そう実は隠れこれっていうパターンがあるってことだね。そうですそうです。結局読まれてるのは三村さんってことです。そうなんだよね。裏を返すとね。これでいこう。これでいいですか？もういいよ。ではオープンお願いします。出るよ。1、2、1、2のここずれた。ずれた。で、7。まあもうそんな好きだったのかよ。あ、67一緒だ。67一緒だ。 67。お。すげえ。やっぱうなぎポイントだったんだな。この4つはずっと動かなかった。でもここ最後にどっちが書いたの？これ大竹さん最終的には大竹さんがはい大竹がミスってるんだよ。スッと変えました。ただ最後67の卵とあれ変えたのでマグロそうしました。なるほどね。帳尻あったんだ。 4つ4つです。勝ったんだよ。勝ったの。結構勝ってるじゃん。結構勝ってるじゃん。血縁超えました勝ってるね。よ。血縁超えたよ。完全に範囲はあれです。こう性に目覚めてからの25年っていう。あと7年後にもう一回やらせてもらってます。よし。目覚めた後の。あと7年後俺らもう7年付き合ってる。そうですね。その分伸びてるってことです。わかりました。最後は2人の一発ギャグで今日は。急に最後。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。安産。何が安産だよ。生まれる。これ帝王切開でそんなばっかりじゃないか。なんでそればっかりなのよ。セットで思いついた。そんなお前そっくりな子生まれないんだよだから。黒ランチを。これで取ればしようさー。うわなんだあれ。
何を言わんとしてるか分かるっていう。今日の曇りの具合だとテンションこれぐらいだなってそういうわがままもいっぱい聞いてきてるから。極端には足音で分かるからね。16からだから25年ですよ。25年。そんな2人より自分たちの愛の方が深いというコンビが現れた。ずっと一緒にいるわけですから。せーの、K。おいおい、大丈夫ですか？田んぼか？ザタッチには負けねコンビと双子、一体どちらがお互いを理解し合っているんだろうか。友情か血縁か、愛をかけた戦いが今始まる。何ですか今日は。こんな会議室から始まって前ですね、ことわざシリーズ検証シリーズで、さまぁずさんの仲がすごいいいってのも実証されたじゃないですか。仲がいいってことじゃないっていうか、まあお互いのことが結構だから何を言わんとしてるか分かるっていう。ちょっと一つですね、俺らの方がお互いのことをよく分かってるっていう挑戦者がちょっと現れたんですよ。それはいるんじゃない？結構でも自信ありますよね。割と自信ある方ですね。どんな人が来ても引き分けに持ち込む。引き分けには持ち込む。どうもー、ザタッチでーす。うわ、やべ。うわ、妖怪だな。出たな、妖怪。来た。何やりだしたの急に。やって早くやってやりづらいアリーナで見たいか。予想以上にやりづらいあれ新しいネタなのに阻止しちゃった。帝王切開。ほら帝王切開なわけがねえじゃねえか。お前からこんなでっかい子生まれるわけねえから。最初なんだから自分のペースでやらせてくださいよ。どうなんだよ。よろしくお願いします。お前らか。僕らです。もうコンビ愛って言ったら僕らしかいない。コンビ愛っていうか兄弟じゃね血つながってますからね。双子じゃねえか。同時に生まれてるじゃねえか。いやもうでもコンビはコンビですからね。とにかく自信あるんですよ。いやお前らだったらまあまあ勝ったら少し嬉しいよ。敵としては不服じゃないよ。不服じゃないよ。だって双子に勝つっつったらもうすごい。大したもんだよ。もうテレパシーレベルだもんな。もう何でもわかります。じゃあ今思ってる英単語ポンって言ってるせーのだ。はいせーの。 K。単語か？ほら K ってなんだよ。俺はキャットとかドッグとか単語なのになんで K ってバルバさんも一緒なの？アルファベットじゃない。アルファベット。さまつさんは全然できるよ。できる。せーの B。ちょっと合わせた感じじゃない。合わせてねえよ。ちょっと合わせた感じ。もういい。口が横向いてました。負けるわけねえじゃねえか。でも次ができないだろアルファベット。アルファベット。2番目に好きな。お前ズルすんなよ。せーの T。何それ大丈夫ですか？何それ。俺は英単語いけるからね。T とかで英単語いけるから。英単語でいける。せーのウィンドウ。だんだん芸能界屈指のコンビ愛を見せるさまぁず。しかしその前に最強の敵双子芸人ザ・タッチが現れた。ベスト・オブ・ザ・コンビ愛をかけた戦いが今始まる。ザタッチには負けねこの番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。さまぁずの前に現れた最強の敵ザ・タッチ。どちらのコンビ愛が深いのか。早速第1ステージ。さまざまな小道具が置かれている部屋のセットを用意。仕事から疲れ切って帰宅した時の相方の行動を予想する。お互いのことを理解していれば簡単なはず。果たしてその心の内を読み切ることができるのか。まずはタッチから挑戦。
あなんかしょっぱい。しょっぱい。俺の指だよ俺の指をしょっぱいってバラすんじゃねえよ。よしもうじゃあ我慢しとこう。はい、お前たちはどうするかちょっと動いてみて。まず帰ってきたら迷わずここには来ますよね。ここに来てシャツをでも今日はマイクあるからから脱ごうとしてマイクあるのをちょっと気づいてこれはいいかと思います。あなるほどなるほど。はい、でここに来て多分靴下もいいです、まずこう自分を楽な状態にします、それでで多分くるんってしてポイってこう投げてくるんとしてぽいも同じなのね。で弁当を一回見て、さっき収録前食べたんで見るだけです多分。あなるほど、あ一緒だみたいな感じで、で多分これだとかさばるんでポテトチップかさばる。喋りにあれになっちゃうからな。布団とか多分いじんないと思います。それを見事ある程度再現できたらすごいよ。書かなくてもいいわ。はい、今もすごい長いですよね。長い。そのぐらいかなと思います。個性が出たもん、これがザ・タッチ拓也の予想。果たして和也はこんな行動を取るのか。では正解発表。じゃあいいですか。もうそんな正確じゃなくて大体なんとなくやったようなこと。なんとなく自分で俺和也に合わせに行ったから。はい、そう和也の日常でいいんだよ。わかりました。お前がやってるんです。はい行こう。用意スタート。ただいま疲れてねえじゃねえか。自分ちなのになんで疲れてなんでかあれやんの。自分だよな。自分ちだよ。真逆真逆わかるけどマイクうわー今三村さん助けたな今。いや様子伺うんじゃねえよ。普段の暮らしをしろっつう。普段普段だったらちゃんともうすぐ終了するよ。もうすぐ終了しますよ。終了。でもこれどうですかね。これはこれどうですちょっと最初はやばかったけど、でもこれ一個だけ。これはシャ正解ツを脱ごうとして脱がないわ。でもこれ三村が教えちゃったからマイクっていうことで。何があってたんですか。靴下を脱いでくるんポン。ああやってますやってます。で唯一全然違うのは布団には触らないって。布団には触らないと思う。飛び込んじゃっ布団はいじらないと思います。一番最初に飛び込んじゃう。飛び込んで最後も雑誌持ってあれ行くでしょあんな最後に雑誌持ってもう一回布団に行ったから。これ結果どうですかね。まあまあ下回さんならもう勝てる自信がもう。いや勝ちますよ。全然大丈夫です。じゃあだからちょっとあれふざける可能性がアレンジ加える可能性あるよね。俺がこんな部屋に帰ってきたシチュエーションどんだけやってきたか。そんなになかなかないと思うよ。続いてはサマーズ。大竹が三村の行動を予想。さい。これ一回やります。た。ゴミ箱を。なるほど。でこうしてもうすぐこれを乗ってって言いますね。でおそらくこれ一回見てるからこれもう一回いじるはずです。もう一回あれなんだ。やる。で軽くこの辺もこうやります。こけしクリクリでやりますか。やりますか。こういった動きありね。でこれをすごい勢いで食いますで最後これでっていうそんなをなるほど。大竹の予想がこちら。果たして三村が取る帰宅直後の行動とは。
いきましょう。いいですかこんな量。大丈夫ですか？いややりますよ多分。多いですよ。1234567逆にいっぱい出して数打ち当たりの。あれそっちの作戦ですか？違う違うます。そうですよね。この後サマーズがコンビ愛の深さを見せつける。大竹さんお前がやりそうじゃないのね。小村さんがやりそうな。俺がやりそうなことね。予想してましたんで。わかりました。俺ここにいますから。はい、はい。いやーんさほらいじったろ。これなんかこれいじったんで。惜しいとこ行って。ドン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 ほらやったよ。ドンヘイドンヘイドン。ごちそうさまですトーン。いいんですか。お前そんな当たるわけねえじゃん。お前がギャグを交えていいって言うからただ2つか自分ちなのにやってなんでかあれやん自分ちだよな。自分ちだよ真逆真逆わかるけど。マイクうわー三村さん助けたな今。いや様子伺うんじゃねえよ。普段の暮らしをしろっつう。普段だったらちゃんと。もうすぐ終了するよ。もうすぐ終了しますよ。終了。でもこれどうですかね。これはこれどうですちょっと最初はやばかったけど、でもこか。れ一個だけ。これはシャツを正解脱ごうとして脱がないわ。でもこれ三村が教えちゃったからマイクっていうことで。何があったんですか。靴下を脱いでくるん。ポン。ああやってますやってます。で唯一全然違うのは布団には触らないって。布団には触らないと思う。飛び込んじゃ布団はいじらないと思います。一番最初に飛び込んじゃう。飛び込んで最後も雑誌持ってあれ行くでしょ。あんな最後雑誌持ってもう一回布団に行ったから。これ結果どうですかね？まあまあサマーさんならもう勝てる自信がもういや勝ちますよ。全然大丈夫です。だからちょっとふざける可能性がアレンジ加える可能性あるよね。俺がこんな部屋に帰ってきたシチュエーションどんだけやってきたか。そんなになかなかないと思う。続いてはサマーズ。大竹が三村の行動を予想。さいこれ一回やります。ゴミ箱。なるほど。でこうしてもうすぐこれを取ってって言いますね。でおそらくこれ一回見てるからこれもう一回いじるはずです。もう一回あれなんだ。やる。で軽くこの辺もこうやります。こけしクリクリでやりますか。やりますか。こういった動きありね。でこれをすごい勢いで食います。で最後これでっていうそんなをなるほど。大竹の予想がこちら。果たして三村が取る帰宅直後の行動とは。いきましょう。いいですかこんな量。大丈夫ですか？いややりますよ多分。多いですよ。1234567。逆にいっぱい出して数打ち当たりの。あれそっちの作戦ですか？違うます。そうですよね。この後サマーズがコンビ愛の深さを見せつける。大竹さんお前がやりじそうなゃないのね。小村さんがやりそうな。俺がやりそうなことね。予想してましたんで。わかりました。俺ここにいますから。はい。はい。いやーんさほらいじったろ。これなんかこれいじったんで。惜しいとこ行って。ドン
ほらやったよ。トンヘイトンヘイトン。ごちそうさまですトン。いいんですか？お前そんな当たるわけねえから。お前がギャグを交えていいって言うかたら。だ2つ完璧で布団に腰を動かす。布団パコパコですね。布団とあとゴミ箱を真っ先に。布団ダイブのパコパコね。あとまずゴミ箱をいじる。これ1番目ですよね。だから近いとこ行きましたよ。すごいですね。どう？今の引き分けなんじゃないのじゃあ。どう判定としては。引き分けには持ってくる。これすごい。でも引き分けだと思います私。よーし見ててはい。ザタッチには負けねコンビ愛が深ければお互いの趣味趣向も全てわかるはず。続いてのステージではモデルの女の子に着てもらいたい水着を1人がチョイス。そしてもう1人が相方がどの水着を選んだのかを当てる。コンビ愛が深いのはサマーズか、それともザ・タッチか。じゃあこれどちらからやりましょうかね。タッチから。え。じゃあこれタッチからいこう。今度僕らから行きましょどっちの好みに合わせる？僕どっちもいいよ。かぶってもいいし。するかな。砂竹前や。の方が読みやすいと思う。本当に？喧嘩すんなよ。俺分かりやすいからな。喧嘩すんなよ。喧嘩するの。お前、いやでもお前っていうお前単純。お前って喧嘩するの。単純ってなんだ。お前単純。お前ふざけんの。ふざけんの今の本当に痛いと思う。喧嘩すん喧嘩すんじゃないよ。俺それが終わり方知らないけど大丈夫。それの終わり方知らないけど大丈夫。処理してどっちだ？どっちでもいい。どっちがどっちか知らないんだよ最初に。じゃあ僕じゃあ和也の当てます僕。はい。まずはタッチからチャレンジ。拓也が和也の好みを当てる。そうですね。多分こういうスクール水着みたいのは、こう一周した人の選ぶものです。なるほど。ってことはないってことだ。一周してないです僕は。一周してないな。一周してない。まだそれはすごい未熟な。そうです。モテる人とかが一周してやっぱスクール水着だなと思う人のためのやつだか今まら。だ俺から刺激的なやつ。そうなんですそうなんです。だからもう完全にこうビキニ。俺もねどっちかというと刺激的な方を着てほしい。そうですよね。そう考えるとこれ何お前水着選んでんだよ。これは絶対これです。直球なの。直球です。まあ直球だねで直球だから悩むと思うんですよね多分。決まったよ。あはい。お前が選ぶであろう水着はもう選ばれたよ。はい。あいつ1対1で何コーディネートしてるの？あれ照れくさいな。できるできる。せーの。 B。ちょっと合わせた感じじゃない。合わせてないよ。ちょっと合わせた感じ。マジもういい。で。が横向いてました。負けるわけねえじゃねえ。次はできないだろアルファベット。アルファベット。 2番目に好きな。お前ズルすんなよ。せーの T。何それ何それ。大丈夫ですか？何それ。俺は英単語いけるからね。T とかで英単語いける。英単語でいける。せーのウィンドウ。ウィンドウと図がいましたけど。芸能界屈指のコンビ愛を見せるサマーズ。しかしその前に最強の敵双子芸人ザ・タッチが現れた。ベスト・オブ・ザ・コンビ愛をかけた戦いが今始まる。ザタッチには負けねこの番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。サマーズの前に現れた最強の敵ザ・タッチ。どちらのコンビ愛が深いのか。早速第1ステージ。さまざまな小道具が置かれている部屋のセットを用意。仕事から疲れ切って帰宅した時の相方の行動を予想する。お互いのことを理解していれば簡単なはず。果たしてその心の内を読み切ることができるのか。まずはタッチから挑戦。あなんかしょっぱい。俺の指だよ。俺の指をしょっぱいってバラすんじゃねえ。よしもうじゃあ我慢しとこう。はい。お前たちはどうするかちょっと動いてみて。まず帰ってきたら迷わずここには来ますよね。ここに来て
シャツをでも今日はマイクあるからから脱ごうとしてマイクあるのをちょっと気づいてこれはいいかと思います。あ、なるほどなるほど。でここに来て多分靴下もいいです。まずこう自分を楽な状態にします。それでで多分くるんってしてポイってこう投げてくるんとしてポイも同じなのね。で弁当を一回見て、さっき収録前食べたんで見るだけです多分。あ、なるほど。あ、一緒だみたいな感じで。で多分これだとかさばるんでポテトチップそうだね。喋りにあれになっちゃうからな。布団とか多分いじんないと思う。それを見事ある程度再現できたらすごいよ。書かなくてもいいわ。はい今もすごい長いですよね。長い。そのぐらいかなと思う。個性が出たもん。これがザ・タッチ拓也の予想。果たして和也はこんな行動を取るのか。では正解発表。じゃあいいですか、もう。そんな正確じゃなくて大体なんとなくやったようななんこと。となく自分で俺和也に合わせに行ったから。はいそう。和也の日常でいいんだよ。わかりました。お前がやってる。はい、行こう。用意。さあ。ただいま疲れてねえじゃねえか。ー。一番やあれな。逆に。あ、これも怪しいな。これ怪しいな。ね、やらしいこと始まったあいつお前何始まったんだよ、これだけで。これやらしいわーじゃねえよ。もだえ出してるけど。早くしてくれよ、お前。選んだ？これかなって思ったのはあったんですけど、もう一個僕の好きなのを見つけたんですよ。でもそのあれは知らないんですよ。お前の好きなやつは。はい。あんまり言ってない。言ってないんですよ。でも心の中で同じこと心の中思ってる。で同じことを俺こいつ言ってねえかもしれない。僕が迷ったのと一緒かもしれない。で結局じゃあそれをやめ結局てやっぱ最初にパッと思いついたの直感の方にしたの。はい、直感を信じました。じゃあお願いします。全然違う。全然違うよ。これじゃないもんね。雰囲気も形も全然違うよ。一回も考えなかったこれ。いや、色だけだと僕これが好きなんですよ。色じゃねえよ。くるっと。いやでもほら。なんだ色って。ザタッチがザタッチが乱れてる。全然面白くないじゃん見ても。なんでこれにしたんだよお前よ。バカじゃない。逆に俺からもよお前バカ野郎。大谷さんからの苦情が来てるよ。スカートみたいになってんじゃん。違う、直感でまず思い立ったのがこの黄色いやつとあとこれだったんですよ、白。これも違うよ。で個人的に個人的に着てもらいたいのはこれだったんそのですよ。趣味あったんだお前。あいつ一周してる。お前はまだ一周してない。これは一周した方が選ぶものでって言ってたからね。多分でも拓哉が選ぶんだったらこれかな。逆にしときゃよかった拓哉のが知られちゃってるわけ。だってあいつはもう一周してんだぜ。お前の知らないうちにあいつは成長してるのかもしれない。あいつはもう大人なんだ。拓哉は本当シンプルな分かりやすいやつなんで。子供みたいな。そうです、子供なんでこういうなんか単純に可愛いのが好きなんですよ。あいつ大人だ。続いてサマーズが挑戦。大竹の好みを三村が予想する。俺はよく水着を選ぶ際にシンプルっていうのをまず頭に入れるわけで、さっき俺がこれを着てもらいたい的なこと言ってたよ。これを言ってましたね。でも本当の本質はこれじゃないわけ。こっちの。なるほど。はい。あとスカートタイプはないでしょ。もうこれしかないよ。あっさりだよ。やっぱもう全そこはタッチさんとは違うんですよね。だって生まれて25年でしょ。ね、俺は高校時代から20数年だよ。エロスから20数年。なるほど。そっか、エロ始めから25年。エロですね。そっか、ずっとエロか。わかるよ。果たして大竹が選ぶ水着とは。もうですか。早い。だからそうですよ。で直感だって自分の好きなのでいいんだもんな。好きなのっていうか今これだっていうポイントを教えてあげるから後で。じゃあ
お願いします。何を言わんとしてるか分かるっていう、今日の曇りの声だとテンションこれぐらいだなってそういうわがままもいっぱい聞いてきてるから極端には足音でわかるからね。16からだから25年ですよ。25年。そんな2人より自分たちの愛の方が深いというコンビが現れた。ずっと一緒にいるわけですから。せーの K。 おいおい何これ、田んぼか。ザタッチには負けねコンビと双子、一体どちらがお互いを理解し合っているんだろうか。友情か血縁か、愛をかけた戦いが今始まる。何ですか今日は。今日こんな会議室から始まって前ですね、ことわざシリーズ検証シリーズで、さまぁずさんの仲がすごいいいってのも実証されたじゃないですか。仲がいいってことじゃないっていうか、まあお互いのことが結構だから何を言わんとしてるか分かるっていう、ちょっと一つですね、俺らの方がお互いのことをよく分かってるっていう挑戦者がちょっと現れたんですよ。それはいるんじゃない。結構でも自信ありますよね。割と自信ある方ですね。どんな人が来ても引き分けに持ち込む。引き分けにはどうもー、ザタッチでうわやべ。うわ妖怪だな、出たな妖怪。来た。何やりだしたの急に。やって早くやったらやってやりづらいアリーナで見たい。アリーナで見たいか。アリーナで見たい。以上にやりづらいアリーナで見たい。あれ新しいネタなのに阻止しちゃった。やって帝王切開。ほら帝王切開なわけがねえじゃねえか。お前からこんなでっかい子生まれるわけねえなんですか、最初なんだから自分のペースでやらせてくださいよ。どうなんだよ。よろしくお願いします。お前らか。僕です。もうコンビ愛って言ったら僕らしかいない。コンビ愛っていうか兄弟じゃね血つながってますからね。双子じゃねえか。えか。同時に生まれてるじゃねえか。いやもうでもコンビはコンビですからね。とにかく自信あるんですよ。いやお前らだったらまあまあ勝ったら少し嬉しいよ。敵としては不服じゃないよ。不服じゃないわ。だって双子に勝つっつったらもうすごい。大したもんだよ。もうテレパシーレベルだもんな。もう何でもわかります。じゃあ今思ってる英単語ポンって言ってるせーのだ。はい、せーの。 K。それ単語か。ほら K ってなんだよ。俺はキャットとかドッグとか単語なのになんで K って。バルバさんも一緒なの。アルファベットじゃない。アルファベット。浜田さんは全然でき